こんにちは。こんにちは。愛してる。あ、間違えた。お疲れ様だった。ありがとうございます。お疲れ様です。こんにちは。こんにちは。アルタさん、初見です。はじめまして。初見です。はじめまして。こんにちは。こんにちは。6時からちょっと用事があるから30分だけしかできひんけど、いっぱい喋ってください。こんにちは。はじめまして。白根さん、はじめまして。こんにちは。こんにちは。あれ、忙しい。そう、忙しいんです。大変。ゆうじさん、ハートありがとうございます。今日配信しないと思ってた。そう、明日の9時からするって言ってたけど、今日5時からちょっと時間できて30分だけでもしようと思って。こんにちは、こんにちは。ゆうじさん、ハートありがとうございます。こんにちは。しろたんさん、はじめまして。はじめまして。予約は明日の21時だと思うね。そうそうそう。今日できひんと思ってたけど、ちょっと早く帰ってこれたから、できました。しろたんさん、ムーンです。え、ムーン？可愛いのでフォローします。ありがとうございます。え、音聞こえてる？後ろもこれ見えてますか？聞こえてる？あ、よかった。いーちゃんのダッシュする姿目に浮かぶほんまに？でも足速いから全然。あ、だるま、ありがとうございます。おはようございますさん、ありがとうございます。こんにちは、こんにちは。なんか自分の武器にできる趣味とか特技とかがあんまりなくて、そういうのめっちゃ見つけたい。一応高校の時に書道をしてて、字は綺麗な方やと思うんですけど、あんまり特技って言われたらちょっと難しい。はじめまして、はじめまして。家の屋根から屋根へ飛んで帰っていく姿を見つけました。え、もう忍者やんゆうくんさん、初見です。はじめまして。こんにちは。書道すご、嬉しい。書道パフォーマンスしてました。大きい筆で大きい紙に書いて、ダンスとか。でもダンスって言ってもそんな激しいやつじゃないから、簡単なダンスしてました。ちょいくろさん、こんにちは。こんにちは。こんにちは。ともりんさん、こんにちは。こんにちは。インドネシアさん、だるまありがとうございます。あれ、バランス難しそう。そうやし、なんか筆が大きいから書くのもめちゃくちゃ難しい。普通にペンで書くのと全然感覚違うくて大変でした。こんにちは、こんにちは。そう、しかもなんか振り付けも自分たちで考えないといけなくて、何書くかとかも。だから、ひげじしんちゃん先生さん、ギフトありがとうございます。
書道ってよく情報番組とかで特集されてる方が、そうそうそう、高校の袴着て書道パフォーマンスしてみたいなやつです。こんにちは、ひげじしんちゃん先生来たよ。はじめまして、はじめましてかな。ありがとうございます、来てくださって。今年の漢字一文字書く人になってほしい。なりたい、なりたい、やりたいです。いいちゃん髪長いからその髪使って書道パフォーマンスできそう。確かに髪の毛これ筆になるかもしれへん。ひでたろうさん、こんにちは。こんにちは。あつしさん、こんにちは。昨日も来てくださった。こんにちは。映画でシャドーガールズ見たな。その映画とか全然見たことなくて、自分でやるのはやったことあるんですけど、その漫画とかアニメとかでそういうの見たことなくて。激ひまくん、こんにちは。こんにちは。キッチンさん、こんにちは。だから特技って言えるかわからないですけど、書道はできますね。めぐひなさん、こんにちは。こんにちは。書道立派な特技やと思うよ。嬉しい。じゃあちゃんと特技書道でいきます。あつしさん、キラキラ100投げ完了。ありがとうございます、嬉しい。金木崎さん、こんにちは。こんにちは。皆さんいっぱいコメントしてくれたら嬉しいです。としかずさん、こんにちは。こんにちは。ビッグウェーブさん、こんにちは。こんにちは。こんにちは。ヨッシーえんこさん、こんにちは。昨日も来てくださりましたよね。覚えてます。こんにちは。かわいい、嬉しい、ありがとうございます。押してください。まだこの配信が3回目とかやから、まだまだ緊張してて何喋っていいか分かんない。あつしさん、タコありがとうございます。ありがとうございます、嬉しい。マスクさん、こんにちは。かわいい、ありがとうございます。よしえんこさん、あ、ギフトありがとうございます、嬉しい。ありがとうございます。つるこばさん、こんにちは。こんにちは。しろくまさん、やっほー。こんにちは。ライカさん、美人さんを発見しました。見つかった。ありがとうございます。美人さん、そんなん言ってもらえて幸せです、ほんまに。こうやさん、こんにちは。こんにちは。まさひこさん、こんにちは。他の方って配信で何されてるんやろ。喋ってるだけでいいんかな。全然分からん。話すこと困った時は自己紹介するのもいいよ。アドバイスありがとうございます。じゃあ自己紹介しよう。エントリーナンバー1番で、誕生日が2005年の11月22日、いい夫婦の日が誕生日です。で、18歳の大学1年生で、大阪府出身、156センチ、A 型です。お願いします。入ったら人気でそう。嬉しい。めっちゃお顔綺麗で可愛いです。嬉しい。ありがとうございます。しりとり見たことある。しりとりって一人でするってことかな。お疲れ様です。お疲れ様です。ゆうじさん、ハートありがとうございます。誕生日一緒だ。誕生日一緒？嬉しい。共通点や。こんにちは、こんにちは。美人。嬉しい。ありがとうございます。いい夫婦やから覚えやすいんで、覚えてください。お祝いしてください。まだ。けど、今日22日やから、あとちょうど7ヶ月後ぐらい。なおゆき。犬さん、こんにちは。こんにちは。スッパライダーさん、タコありがとうございます。まなみさん、ハートありがとうございます。こんにちは、こんにちは。
ワンワンニャンニャンの日でもあるよね。確かに、そんな考え方したことなかった。確かに、ワンワンニャンニャン。11月22日、アーノンと同じ、確かに、アーノンさん同じ誕生日やって思ってました。クイズ形式で当ててもらう感じでやってた。うわ、そうしたらよかった。何も考えずにパッて出しちゃった。うわ、じゃあ、次配信するときは、覚えてるかクイズ形式で。やろうかな。ちゃこさん、こんにちは。こんにちは。こんにちは。皆さん応援してくれたら嬉しいです。カチーミンさん、はじめまして。はじめまして。ブレッテさん、はじめまして。はじめまして。メンバー同じ誕生日かぶること多いよね。そう、だからアーノンさん同じ誕生日で、結構親近感勝手に。 こんにちは、こんにちは。正月さん、こんにちは。こんにちは。マモルンさん、こんにちは。こんにちは。自分の強みって何やろう。体を動かすのは好きやし、食べるのも好き。いっぱい食べれます。量とか何でも、嫌いな食べ物とか全然ないです。好きなメンバーいますか？好きなメンバーは板垣こよりさんと青原若さんと、と青原優香さんと、出口結菜さんです。出口結菜さんの「ラビ活グルメ」とかめっちゃ見てます。それで美味しいご飯屋さんしゅじょの情報収集したりとかめっちゃしてます。辛いの得意？辛いのも、辛すぎるのはあんまり食べないですけど、普通にキムチとかは好きです。よく食べます。と、私は NMB48 知ったきっかけが、その9期研究生の YouTube 動画見てなので、9期生はもうほんまに箱推しです。みんな好きですけど、特に好きなのが板垣こよりさんで、肩たたき会とかオンラインお話し会とか参加もしました。渚最高のやつです。一番好きな食べ物は、一番好きな食べ物難しい。全部好きやから、これが一番っていうのはあんま決めたことないんですけど、韓国料理のトックスープをおばあちゃんとかお母さんとかがよく作ってくれてて、トックスープはめっちゃ好きです。自分でも作れるようになったぐらい好きです。料理とかあんまり普段しないですけど、最近初めて作りました。すごい、めっちゃ新規だね。そう、1年前ぐらいにちょうどハマって、密着見たのかな。そうです、9期生密着の動画見て、それきっかけで NMB さんどんどんハマっていって、あ、自分もなりたいって思って応募しました、今回。こんにちは、こんにちは。長吉さん、こんにちは。智明さん、こんにちは。こんにちは。こんにちは。こよりん、来週ヤンマが出るし。そうなんですか。知らんかった。最近なんかほんまに普段忙しすぎて、家帰ってきてすぐ寝てみたいな生活を送ってたから、全然見れてなくて、そういう情報嬉しいです、知れて。ありがとうございます。チトックさん、こんにちは、こんにちは。ファントムさん、こんにちは、こんにちは。やっぱりその4月から大学生なって、大学始まってから不慣れなことが多くて、課題やらなとか
で全然ほんまに忙しくて。他に好きなアイドルさんとかいますか？好きなアイドル、けど他も流れてきて可愛いと思って見たりするんですけど、もう NMB48 一途でずっと好きなので、1年間ぐらい、その前まであんまり何かにハマるってことなかったんですけど、初めて応援したいって思うのができて、なのでアイドルになりたいっていうのもあるんですけど、 NMB48 になりたいっていうのがでかいですね。くよりん知ってくれてるかもね。知ってくれてたらほんまにやばいです。認知とかもう考えられへんぐらい嬉しいです。マミタンさん、こんにちは。こんにちは。くよりんと同い年なんで、そうです、同い年やからこそなんかそんだけ頑張ってるのめっちゃ力になってて、自分も頑張らなって思って。マーチさん、こんにちは。こんにちは。結構その NMB のメンバーさん同い年の方多くて、すごい私の力になってます。けどまだやっぱり知って1年とかしか経ってないから知らんことも多くて、なんかこれだけは知っといた方がいいよとかあったら教えてくださったら嬉しいです。チンアナゴさん、初見です。はじめまして。初見です。はじめまして。こんにちは。ミアーズイサオさん、こんにちは。特に吸血は同い年多いよね。そうですね、結構誰いたっけ、レイポンさんとか、あとレイオさんとかテンナさんとか結構いっぱいいますよね。ほんまに。もう大学も行ってアイドルもしてっていうのが両立できるかっていうのはすごい不安です。どっちも全力でやります、もちろん。グルさん、こんにちは。こんにちは。誉さん、こんにちは。こんにちは。鈴木一郎さん、こんにちは。こんにちは。ガオさん、こんにちは。こんにちは。スグルさん、二度目まして、ありがとうございます。また来てくださって。ちくわ39さん、初見です。はじめまして。皆さんよければハートマークを押してフォローしてください。お願いします。両立してるメンバーもたくさんいってるから頑張ってね。ありがとうございます。すごい頑張ります。勉強も。大学通ってるメンバーいるから頑張ろうね。ありがとうございます。頑張ります。すごい励ましてくださって嬉しい。頑張ります。今はやっぱ始まったばっかりやから不安がでかくて。その泣きぼくろは書いたやつ？てんちゃんよく書いてるから。泣きぼくろっていうんかな？これはもう自前です。ここにもほくろあります。なんか気づいたら2個になってました。最初ここだけやったんですけど。いいちゃんかわいい、こんにちーず、ありがとうございます。こんにちーず。世代交代前夜公演見に行けましたか？世代交代前夜公演見に行きたいなーって思って、予定がパンパンすぎてずっと行けてなくて、また絶対見に行きたいです。こんにちは。こんにちは。文系理系どっちが得意とかある？私理系です。見えますか？なんかいつも誰に聞いても文系っぽいって言われるんですけど、理系です実は。計算とかは得意な方です。渡辺さん、こんにちは。こんにちは。ぼよよん星人さん、こんにちは。こんにちは。そうけども、5時半までやからあと10分ぐらいしかない。のりぷんさん、理系、確かに文系っぽい。ほんまに文系っぽいってめっちゃ言われるけど理系です。世代交代めっちゃいいよ。さらに好きな、世代交代1回だけ行ったことあるんですよ。そう、
9月ぐらいに行きました。そこから長らく行けてなくて、でも初めて見た時ほんまに結構近くて、ステージとレッスンいっぱいくださって、もう号泣しながら見てました。鳥肌すごかったです。ボブさん、こんにちは。こんにちは。スーパードライさん、こんにちは。こんにちは。掛け算は余裕ですか？掛け算は余裕ですよ。あと私、小学校の時そろばんもやってたんで、暗算も結構できます。多分 できる方やと思います。ノースフライトさん、ハートありがとうございます。こんにちは。こんにちは。NMB で好きな曲ある？好きな曲は、ハートの独占権。あとは野蛮なソフトクリームも好きですし、アーモンドクロワッサン計画とか、なんか結構かわいい曲多くて好きです。これは賢メンバーになれるな。なりたい。賢いキャラでいきますよ。なれるか分かんないですけど、賢いメンバー。リーさん、ハートありがとうございます。そうだから、もっと勉強します。可愛い曲似合いそう。嬉しい。可愛い曲似合いそう。可愛い曲いいよね。はい、可愛い曲大好きです。もうあざとい感じがすごい好きです。自分に合うかは分かんないですけど、好みが、そうですね、可愛い曲めっちゃ好きです。衣装とかもフリフリとかめっちゃ着たいです。掛け算危ういメンバー多いから。そうなんですか？ NMB は賢メンバーがら空きだからいける。じゃあもう賢メンバー目指していきます。こんにちは、初見です。はじめまして。ありがとうございます、来てくださって。でもあと7分で終わっちゃう。寂しい。4ギブさん、ありがとうございます。ギフトありがとうございます。いっぱい嬉しいです。吉和さん、こんにちは。こんにちは。頑張ってください。ありがとうございます。頑張ります。やっぱり頑張ってくださいとか言われたら、もう頑張ろうって気持ちになるんで、めっちゃ嬉しいです。次の配信は多分明日の21時からやります。ほんまに忙しくって全然できなくてめっちゃ悔しいんですけど、それでもこんないっぱい来てくださって嬉しいです。ありがとうございます。もう頑張ってるよ。もう嬉しい。そんなん言われたらもう泣いちゃう。ありがとうございます。高野さん、ハートありがとうございます。トミーダスさん、ハートありがとうございます。今日はこれから車の運転するんで、またね。ありがとうございます、来てくださって。また来てください。ありがとうございます。こんにちは。こんにちは。何でしたっけ、5分前になったら最後にライブランキング名前13位からでしたっけ。強い気持ちで頑張る。さやか風。 じゃあこの壇上のお名前呼んでいきます。13位からでしたっけ。塩ミッチーさん、13位、ありがとうございます。12位、君空、君の一番目の青空さん、ありがとうございます。11位、ジョイクロさん、ありがとうございます。10位、荒野さん、ありがとうございます。9位、ユッキー03233さん、ありがとうございます。8位、サリトテさん、ありがとうございます。
7位、マーク2さん、ありがとうございます。6位、これ何、ニコちゃんマークさん、ありがとうございます。5番、ユージさん、ありがとうございます。4番、スッパライダーさん、ありがとうございます。3位、アツシさん、ありがとうございます。2位、4ギブさん、ありがとうございます。1位、ヨシエンコさん、ありがとうございます。皆さん今日も来てくださってありがとうございました。30分早い、ほんまに一瞬もう喋ってたらすごい時間過ぎんの早い。ペレッタさん、配信お疲れ様でした、ありがとう、ペコリ感謝です、ありがとうございます。こちらこそ来てくださって、なんかこれがすごいもう自分の力になってて、もう明日も頑張ろうって思えるんで、すごい嬉しいです、皆さんのおかげで。サイモンのジョーさん、ありがとうございます。タコ、最後の最後にありがとうございます。また見に来るね、またね、ありがとうございます。また来てください、いっぱいお話ししたいです。スグルさん、ありがとう、こちらこそありがとうございます、ほんまに。ユッキー0323さん、頑張ってください、ありがとうございます、頑張ります。アルゴンさん、ありがとうございます。タコ、ありがとうございます、皆さんほんまに。マッチさん、こんにちは、こんにちは。まあ、あと3分で終わっちゃうんですけど、皆さん来てくれてありがとうございました。嬉しい、こんないっぱい来てくださって。ちゃんと喋れてるんかな面白いかなこれ見ててっていつもめっちゃ思う。サカッチさん、ありがとうございます、ギフト。マッチさん、またね、またね、ありがとうございました、見てくださって。お疲れ様です、ありがとうございます。皆さんもお疲れ様です。月曜日、面白いかは別として、配信は見えてるよ。あ、面白いかは別として、よかった。まだ見るの苦しいとかなってきたらそれこそ良くないから。でも面白いって思っていただけるようにもっと頑張ります。なんかエピソードとか喋れるように、なんか面白い話考えときますね、ちゃんと。高野さん、忙しいから無理しないでね、優しい、ありがとうございます。忙しいなりに頑張ります、隙間時間にどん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 。話できたら大丈夫やねありがとうございます。話できてるかな。なんかいつも聞き手側に回ることがすごい多いんで、自分から何か発信するってことがなくて緊張してるんですけど、背伸びなく普通にしていれば相手には伝わると思いますよ。嬉しい、ありがとうございます。伝わってたらすごい嬉しいです、ほんまに。でもやっぱりトーク力上げたいんで喋る練習いっぱいします。それに付き合ってくださったら嬉しいですありがとうございます。初見です、ありがとうございます。初めまして。もうあと1分で終わっちゃうんですけど、来てくださってありがとうございました。今日もまた明日21時からするので、よければ見に来てください、お願いします。またお話ししてください、ありがとうございました。今日も終わります、ありがとうございました。